千葉県千葉市中央区にある歯医者 MF デンタルクリニックの安田です。今回の質問ですが、刺し歯の匂いを治療する方法はあるのかという質問にお答えしたいと思います。刺し歯の匂いを治療する方法は、やり直すしかないです。口臭予防のスプレーだったり、うがい薬、潜航剤ですね、などで口臭は収まりますが、保険のかぶせ物、前歯のかぶせ物だと、硬いプラスチックを使ってます。硬いプラスチックに染み込んでしまった匂いはさすがにそれを取るというのはできないので、やり直すしかないです。ただ口腔内にずっと入っていて取り外しをしない、刺し歯ですので、ご自分で気づくということはなかなか難しいのではないかなと思います。詳しいご質問ご相談はコメントいただければお返ししたいと思います。